はい。すごい。マヤが行きたいって言って全然読んでなかった。開けていきたいと思います。やばい、楽しみ。今日楽しみにスケジュールきました。花瓶かお香立てかアクセサリー皿みたいな、なんかそういうのができればいいなって思ってて、難しそうなんですけど、やったことないんですけど、ちょっと挑戦してみます。はい。おー、難しそう。ここに置く。はい。じゃあちょっとやってみましょう。はい。で、スーッとこう感じで、そして肘をももについてあげて、そうです。で、左手の親指をこうやってキューッと、お水はたくさんつけて、よく滑る状態にして、キューッと親指をゆっくりです。ゆっくりこう立てる感じ。はい。片方だけです。左の親指だけこうやってギューって入れる感じ。肘を。お。結構肘離れちゃうけど、そう肘つくの結構大事。そう、開いた開いた。おおおお。離れちゃう。あ、下から外側に。あ、なるほど。ちょっとこうギュー。はい。撫でるような感じ。そうそうそう。あ、いいですね。いい感じいい感じ。手首だけでこうやって上がってくる。そうそうそう。そう、いや、うまいですよ。やっぱ感覚がいい。そうそうそう。おお。すごいすごい。お。回転を。あれ。上に向かって。他の指めっちゃピンってなっちゃう。すごいかも。すごい。首のとこだけ細くしてあげる。そうそう、ちょっと形見ながら。お、うまい。おお。めっちゃうまい。あ、結構いい感じ。めっちゃ楽しいです。おー、よかった。はい。新たな才能があるかもしれない。おお、やばい。もうちょっとこう指を広めにして。やばい。なんかすごい薄い。動きを一定にして上まで頑張っていけば意外と治るかも。あ。頑張って。頑張ってほしい。うん。やり直しますね。自分にもできる。なんか一回本当にやってみたくて、昔メンバーがやってたのを見てて、私そのなんかくじ引きに入れなかったんで、ちょっとついに夢が叶います。念願の。嬉しいです。あとなんか黙ってなんか一つのものに集中するのめっちゃ好きなんで、すごい楽しいです。
喋れないんですけど集中しすぎて。動かすようにしてあげるとあんまり広がりにくい。そうそうそう。この筆楽しいです。うん、可愛い。うん、なんか太めとしてはちょっと可愛いかもって。じゃあ切りますか。はい。水平に。そうそうそう。うん。切れたら指入れてあげてちょっとピュッピュッと回す。あ、そうそうそう。でそこに。あー、怖い。やっおーかわいい。めっちゃなんかデブかわいい。一回お皿行ってみてもいいですか。 OK です。うん、結構いい感じ。で向こうに向かって水平に。お、切りながら。おーなんかうねうねしてるコップみたいな。はい。あ、左。はい。あ、じゃあやりましょう。触ってる感覚めっちゃいいですようん、ね。なんか気持ちいいですよね柔らかい。そうそう。なんかすごい心が落ち着く柔らかさ。わかりますわかります。ゆらゆらしてますね。そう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 。あ、そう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 。お、そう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 。すごーい。でもここの中がね、これちょっとついてる。はい。これでポジション、持ち方とか本当は難しい。できない。大きいとちょっと難しいかも。いけそうですね。バランス感覚が。いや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 。ラスト。伸ばしてください。はい。いやー、ちょっと上手にやりたいですね。ね、もう一個。はい。めっちゃ楽しいです。なんか趣味として通いたいレベル。うん、いい感じのね気がします。体の使い方が。おお、いい感じ。うん。おー、綺麗綺麗。おーいい感じ。すごい。わーこの花瓶は可愛くて好きです。なんか2つ一緒にいたら可愛いなみたいな。大満足。嬉しい、ありがとうございます。ほぼブラウン。じゃあ2025年でいきます。ありがとうございます。じゃあお預かりします。はい、お願いします。ほぼブラウン、なんかインテリアとして置けたらいいなと思って。
初めての陶芸体験だったんですけど、自信あったんですけど、でもやっぱなかったんですよやったことないから作れないのかなとか思ってたんですけど、自分的に意外とたくさん作ることができてめちゃめちゃ楽しかったです。何も考えなくていいのがすごくヒーリングになってめちゃめちゃいい一日になりました。ありがとうございました。ではカフェ行くのでゴー今日は陶芸に合わせて落ち着いたコーデできました何でしたっけこのお花朝顔的な、でも朝じゃないからなんだろう。たまにマヤとお散歩しに行くんですけど、知らない道にマヤが行きたいって言って連れてってくれてで、私方向音痴なんで、もう本当に合ってんのって言いながらついていくっていうのをよくやってます本で Vlog 撮るの初めてですよね。ちゃんと撮ったことない。楽しい。いやでもテニスはしましたね、そういえば。忘れてた。確かに街はない。テニスどうでした？ちょっと優しく見ていただきたいです本当に恥ずかしいですあれ。でもめっちゃ面白かったですね。梅雨好きじゃない私春と秋が好きです。まあ寒い方がまだ温まれるんで好きですけど、でも寒すぎたら本当に辛いから、なんか私たち割と夏でも寒くて、なんか待機室が冷房が寒くて年中長袖必須ですおおおすいません、どうしようすごいかわいい。隠れ家みたいなおしゃれ。わあ、私このうなぎとチーズのキッシュ食べたい。あ、キウイのソーダ割り。今年始まってからなんか急に本読んでみようかなみたいな気持ちになって、趣味が欲しかったのと、あとなんか感情表現の幅広がるといいなみたいな思いながら、本屋さん最初の1月頃に買いに行って、携帯でおすすめの本をいっぱい調べて買ってみたいな目標なんですけど、自分と似てるキャラクターを探したいっていうのが1個あってなんかこの主人公と自分めっちゃ似てるみたいなのがいつか出てくればいいなと思いながらいろいろ読み進めてますで今日持ってきたんですけどいや恥ずかしいな。なんか最初に読んだ本はこの本、赤と青のエスキース第2位。どの帯に本屋最初に惹かれて第2位なんか短編が最後つながってるんですよ。なんかパズルみたいな。はい、どんどん読んでっていきなり違う人の物語が始まるんですけど、これはだけど最終的にはなんかあーなるほどみたいな、なんか物に対する愛だったり、人との男女の愛だったり、あと友達に対しての愛とか、なんかいろいろ家族愛とかいろいろな愛をつながってるみたいな話です。面白かったです。これは結構なんか感動しました。読めない漢字ももう飛ばして読みます調べもせず、なんか雰囲気でこうかなみたいな感じに読んで、はい、寝る前に読むっていうのを続けようと思ってやってみたんですけど、2日間しか続かなくて韓国にいる時に練習の合間にそのボーカリストとかで練習して、ちょっと休憩しようと思って本読んでやめて練習してみたいなとかやってます。次はこれですかね。
次に読み終わった本、まだこれもなんかおすすめに載ってたんで、これも受賞してるんだみたいな感じで、長年の何ですかね、2人の恋愛の話なんですけど、2人の人生がめっちゃ見えて面白かったです。島育ちの感じとか、学校の帰りに海に行って喋ってたりとかするなんか感じが書かれてるんですけど、それがすごく素敵だなと思って、かわいい。来ました、キウイ。これはまだ読み途中なんですよ。これはここまで読みました。2章目まで読んだんですけどなんか香水の話なんで、なんかトップノートみたいな、わかります？匂いがする。はい、順番みたいな、香りの説明とかも書いてあったり、もうおしゃれと思って、確かに読む前から楽しかった。なんか香りのなんか超能力みたいな持ってる方がいて、その方がなんでその能力を持ってるのかとか、なんかその能力の使い方とかをどんどん知っていくみたいなお話で、なんか愛でも恋愛にもなるのかな、ドラマティックな長編小説らしいはいって書いてあってまだ未知なんですけど、でも面白いです。これはでもネットで買いました。面白そうと思って、私も香り好きなんで読んでみます見てください、うなぎとチーズのキッシュ、おしゃれ。いただきます。その一つのものを作る体験もっとしたいなって思います。で、一番自分に合うものを見つけられたらいいなって思いました。いただきます。美味しい。意外な。いただきます。今マヤに一つ本借りてるんですけど全然読んでない返さなきゃいけないんですけど、リオとマコちゃんも読んでるイメージあります。あ、ニナも英語の本。ニナ英語の本。英語？は実はチュインガンギやば。めっちゃ美味しそう。美味しそう。今年初の美味しさよ。さつまいも大好きです。結構レベチ。本当に。い。美味しすぎる。本当にオフみたいな。全然撮影しに来てないですけど、オフでした。はい、私の一日の陶芸 Vlog 終了しましたずっとやってみたかったことなんで、すごく素敵な経験になったので、これを機になんかまた挑戦したいこととか、ガラスのコップとか、なんかそういうガラスの手作り体験とかもやってみたいので、いつかそういう姿もお見せできればいいなって思います。皆さん楽しんで見てくださったら嬉しいです。ありがとうございます。はい、ということで私の陶芸の品物が届いたということで、開けていきたいと思います。かわいい我が子たちなので愛着があります。え、すごいかわいい。なんか結構お店自画自賛タイプなんですけど、めっちゃかわいい。なんか噂によると陶芸の先生が私の才能を認めてくださったようで、陶芸家どうですかって勧められました。ちょっと副業でやろうかな。おお、かわいいね。ちょっとここの斜めな感じもデザインって感じでかわいい結
結構大満足かもしれないです。この陶芸教室やってからいろんな人に陶芸をおすすめしました。ぜひ皆さんも時間があればやってください。2025年そういえば入れたなって。かわいいなんかピンクかわいい。大満足です。初めてにしてはこんなたくさん作れたし、めっちゃ上手じゃないですか、お皿インテリアとして使いたいなって思いますありがとうございました。